10分休憩した。これが最後の休憩です。これから1時間、最初ちょっと上りあるけど、ほぼ下りでさっきの登山口まで降りて、でお水を汲んで帰ります。レッツゴー。ここまでかなり順調に下ってきたけど、でも二の塔までこれからまた登らなきゃいけないの。二の塔来た。思ったほど登り返しは辛くなかった。さっきはすごい人がいたけど、もう誰もいなくなってるね。あ、もしかしてあれ、前方後円墳作ろうとしてるとこ。なんかこんな見晴らしがいいんだね。ここは私が最初に休もうとしたけど休ませてもらえなかったベンチです。ここの時点で下からまだ40分しか登ってないって感じだったから、あと30分ぐらいで着くかな。着くといいですね。今ね、ヤビツ峠まであと 2.5 キロって書いてあったの。だけど多分最後の車道が2キロぐらいあると思うんだよね。30分って感じだから。ってことは登り口までもしかしてあと 500メートルぐらいなのかも。近いのかも。ここになってちょっと夕方が近づいてきて、すごく風が涼しくて気持ちよくなってきました。昼間のあの暑さが嘘みたいです。サウナとかもそうなんだけど、なんかこう暑い、わあ暑い、たまんないみたいな感じになって、そしてこの夕方の涼しい空気とか、サウナの場合は水風呂に浸かった後の外気浴とかを味わうと、はあ、ものすごい気持ちいいみたいな、また山に来よう、またサウナに入ろうって感じになるんだけど、考えてみればなんか人間はそうやって差で生きてるなってすごく思う時があるんですよ。例えば幸せみたいなのも、なんかずっと一定の幸せみたいな感じになってくると、だんだんそれに慣れてきちゃって当たり前みたいになっちゃうんだけど、でも例えば仕事頑張ったみたいな、すごい一生懸命やったよっていう後に休暇ってなると、はあ、なんか休暇最高ってなるし、逆にそこからこう仕事に戻った時も、よしまた頑張ろうみたいになったりするし、そういう差ってもしかしたら人生で大事なのかなと山を歩きながら思いました。ああ見落としていました。もうすぐ下に道路が見えてる。本当にあとちょっとだ。やったー。車道ではありませんでした。途中の林道、よいしょ、ちょっと15メートル林道行ってまた山道です。トカゲさん
結構大きい。わー、楽しいです。ワイルドライフ好きです。ゴールが見えてきた。ゴールとは言ってもこの後お水を汲んで車道を 1.5 キロぐらい歩くんだけどね。まあ車道は結構サクサク歩けるのでひとまずのゴールです。戻ってきた。あー、頑張りました。そんなに標高差累積とかそんなにないと思うけど、後でちょっと確認してみるけど、結構足が疲れました。上りで今日は相当あの階段の連続でやられた感じがするな。だけどすごい気候が良かったし、久しぶりに山をゆっくり歩けてすごい幸せな一日。ではお水を汲みに行きますよ。ありがとう、また来るね。そして山の最後は湧き水取り。ここはね、ごま屋敷の水っていう結構有名な名水らしいよ。前回雪の時来てこの辺を一面雪で、この辺もなんかちょっと凍ってる感じでした。今日は全然そんなことはない。実は行きも車で来てここで入れて上で飲んでたんだけど、すごい美味しいので帰りも取って帰ります。冷たい、すごいね、フレッシュって感じがするんだよね。柔らかくて美味しいお水です。はい、生き返る。あとは車道を 1.7 キロぐらい歩いて矢部峠まで戻ります。今延々と車道を歩いてます。さすがに2時間歩き通しなので、最後はいくら平坦な車道とはいえ結構くたびれました。それまでの蓄積疲労がね割とあるよね。でもなんかあの桜がちらほら見れたりしていい道ではあるんだけどね。バイクの人が多い。峠を攻めてるんだと思う。駐車場が見えた。あ、頑張ったよ。結局休憩も入れてたけど7時間半ぐらい歩いたんじゃないかな。今日は指を使わなくても、さっきね数えてたの。だから指を使わなくてもスッと出てきました。頑張ったと思う、久しぶりの山にしては。無事に戻ってきました。つい2ヶ月前に同じコースを途中まで行って雪の深さにびっくりしたんだけど、なんか今回は季節が変わる速さにびっくりしたって感じかな。だけど下界はもう相当春爛漫だけど、山の方はまだ春が始まったみたいな感じで、桜も綺麗に残ったし新芽も可愛かったし、すごく季節を楽しみました。次回はできれば遠野岳に行きたい。その時はこの矢別じゃなくて菩提峠まで車で行って、菩提峠から行ったらちょっとは負担が軽くなるんじゃないかと思っております。で今この矢別レストハウスの看板を見つけて、前回は当然雪の時だったからやってなかったんだけど、なんかね、マーマレードロールケーキ、スコットランド風、なんか美味しそうなんです。だけど今日はねちょっと夕方予定があるから帰りを急がなきゃいけないので、また今度のお楽しみということで、山の後食べたら美味しいだろうな、甘いものね。そんなことにもまたチャレンジしてみたいと思います。ということでまた次の山で、バイバーイ。